皆さんどうも草刈秀チャンネルです。本日強烈の RME3600 をお借りしました。生成さん、何でしょう。あれだけ充電式の草刈り機を生成さんに見せたのに、何すかこれは。やっぱりなんかや充電池がなくて、もうこれ買っちゃいました。プロ農家はこれを選んだっていうことは素晴らしい性能なんですね。プロ農家が選んだこの強烈の RME3600、これを託しますんで、これちょっと使ってみます。なんで話さないのかい。生成さんから借りました。じゃあこれレビューしたいと思います。しますんでいい感じの撮ってください。ちょっと楽しみです。寂しいけど。寂しいかい。これね、もうプロ農家がいいっていう風に選んだモデルですからね、もう本当に楽しみです。早速買っていきたいと思います。はい、それでは買ってみましたけど、やっぱり素晴らしいですね。もうすごく振り抜けやすいです。その分やっぱりトルク強いんでしょうね。そんな回転上げなくても十分切れます。面白かったです。やっぱり重さもね、やっぱりあるんですけど、背負うことでかなり分散されますよね。本当に背負い式大好きなんです、実は。まあずっと使ってたのもあるからですけど、これの、まあ、古いモデルですけどね、もう何年も使ってたので、これの良さがさらによく分かりますね。あとこの肘当てですよね、これがあるから、これを支点として水平に振りやすいんですよね。だから結構あぜ草とか刈るときに、やっぱりこの肘当てのある、これガンタイプって言っていいんですかね、ここで、こっちがループタイプですけど、これってかなりこう刈りやすいんじゃないのかなというふうに思います。握りタイプもあるんですけどね、握りタイプだとちょっとね、振るときに振り幅もちょっとちっちゃくなっちゃうんですよね、どうしても。でもこれだと振り幅もある程度こう大きく振れて、で力もこうかかるので、やっぱりこれね、すごく好きですね。その分なんか細かなところですかね、こう水路のこうちょっとえぐれてる部分とか刈るときはこう握るタイプとかの方が楽なのかなと思うんですけど、でも総じてやっぱりこれって万能で何でもできるなっていうふうに思いますね。このガンタイプっていうんですかね。はい、気になったのが、純正の位置にするとちょっと秋のごわついた草だと草詰まり結構しますね。そこはちょっと気になりましたけど、でもものすごいパフォーマンスでした。結構ね、強烈のこのループハンドルちょっと好きなところあるんですけど、少し湾曲してるんですよね。斜面に応じてこう握り替えるときに、なかなかね、ここがなんかちょっと絶妙なポイントで私好きです。握り替えるとき握り替えやすいなと思ってます。はい、下草ちょっと買ってみましたけど、アクセルレスポンスすごいです。アクセルを握って離した時にまたこう握り返すと、瞬時にキョンって立ち上がるんですよね。いや、かなりレスポンス良かったです。よく山師の人たちがこう使ってるテクニックだと思うんですけど、キックバック防止ですよね。
買った時に戻す時にそのアクセル握ったままだとやっぱりキックバックいろいろ密集してるのでボーンとなりやすいので、離してでまたこう刈る時にこうアクセル握り返すと思うんですけど、レスポンスいいですね本当。これやっぱり山狩りとかにねものすごくいい草刈り機かなっていうふうに思いましたね。すごいです、かなり高トルクです。もう全然ストレスないです、気持ちよく刈れました。はい、それではナイロンコード装着してみました。ちょっと試してみたいと思います。借りましたけどやばいですね。あのループハンドルでやるとやっぱりこういうクラスになるとそうなんですけど、もう暴れちゃうんですよ、抑えきれないナイロンコードはい、もうそれくらいすごかったです。結構別にこれナイロンコード歌ってないですけど、やっぱり 34cc だけありますよね。もう全然段違いですよね。もう 26cc 機種とかそういうクラスとは次元が違いますよね。あの低い草とはいえ秋って結構密集してるんですよね。なので結構あのナイロンコードやっぱ負けちゃうっていうか、あのですけど今回コードが負けてましたね。はい、もっとなんかあの良いコード使えばよかったと思うような感じです。はい、素晴らしかったです。際上がりもいいですね、とっても。やっぱりねそのアクセルレスポンスいいんですよ。こうすぐにこう離した時にで、あとまた握り数がシュンと立ち上がるんですよね。いやこれは本当すごかったです。もっとねあの太いコードとかでやりたかったです。かなり多分これナイロンコードもね、隠れたナイロンコード機にもなるんじゃないですかね。はい、もったいないなと思います。あとはこのスロットルレバーですけど、このつまみをこう右に回すと回転が落ちて、左に回すと回転が上がるんですよね。でここでこう回転数を固定できるので、このレバーを引くと固定してこう作業ができるんですよね。ただやっぱりどうしてもブーストっていうか高回転使いたい時にはここをグッと押すと一気にガーンと吹き上がるんですよね。ナイロンコードの場合はまあここちょっと使わせてもらったんですけど、ものすごい特性だったです。これ細かいですけど、やっぱりこういうカバー類が鉄っていうのもね、これプロフェッショナルですよね。はい、それでは続いて津村のですね、旧三輪三枚刃でやってみたいと思います。ちょっと古いですけどね、でも大好きで、あの研いで結構頑張って使ってるやつなのでやってみたいと思います。
はい、それでは買ってみましたけど、ものすごいやっぱり余裕ありますね。もうね、旧三輪三枚刃で刈るともう溶けるようにこう草が、もちろんね、この刃ももちろん好きで使ってるんですけど、それ以上にやっぱりトルクフルですね。余裕があります、かなり余裕あります。で、結構もう太いのもバツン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 ってこう切っていく力、まあこっちの力もあるんですけど、やっぱり最終的なこの押し切る力っていうのがかなりありますね。すごく気持ちよく枯れました。いや、やっぱりね、すごい、これ山林とかやっぱそっち向きでもありますよね、こういうもの。本当に素晴らしいと思います。はい、それでは全てのあの一通り買ってみましたけれども、いやね、表現的にもう過不足なし、まあ、つまりもう何をやってもいいっていうことですね。はい、オールラウンドに何でも高い次元でこなせるっていう草刈り機だなっていうふうに思いました。いやー、あのね、本当にね、結構背負い式好きなんですけど、改めてなんかいろんな細かなところも入っていきますし、あとやっぱりこの肘を支点にぐわーっとこう触れるので結構広範囲にも刈れますし、もちろんね、もうパワーはもう十分ですし、最高だなっていうふうに思います。あのプロ農家のせいせいさんからこれお借りしたものですけど、せいせいさんがこれの前のモデル使ってたんですよね。で、新しいモデルになって何か変わりありますかって聞いたら、いや何も変わりないって言ってましたあ、確かにって。もうこれ自体完成されてるんでしょうね。今ってあの強力、いろんな新しい技術もこの草刈り機じゃないやつにいろいろ投入されてるんですよね。これ自体なんか8年前のモデルで、なんだろう、新しい技術がやっぱりそこに乗っかってはきてないですけど、なくてももう十分、なんかもうこれで本当過不足ない、あの本当にこれを買えば間違いないっていう機種でした。さすがね、なんかね、あの電動の草刈り機いろいろどうですかなんてやったんですけど、最終的にちゃんとこれに落ち着くっていうのが分かりますね。やっぱり農家の方ね、この背負い式本当に使いやすいんじゃないのかなっていうふうに思います。本当ね、デメリットっていうかそういうのもよく見当たらないです。なんかもうこれで本当に間違いないっていうふうに思いました。いや本当にね、いい機種ありがとうございました。ということで、この動画を見まして良かったよって方はぜひいいねボタンとチャンネル登録、ぜひですよ、チャンネル登録をよろしくお願いします。ということで、皆さん次の動画で会いましょう。